ここは私確か目が覚めたかい？ひょっとしてファンの人だったり？悪いが低俗な出し物には興味がなくてね。僕が認めているのはあくまで君の歌声、世界すら変えることのできる天からのギフトだけさ。意味不明なんですけど。それに低俗って言った？あなたにスピカのって記念ライブ。おっと、無理はやめたまえ。それにもう手遅れさ。そろそろ始まる時刻なんだろう。悲しむことはない。むしろ君は喜ぶべきさ。新たな存在に生まれ変わる、輝かしくも記念すべきこの日をね。何のこと？おかしなことばっかり言ってあなた、ひょっとしてそれ系？そう怖がることはない。君もとっくに気づいているんだろう。すべては10年前、天使をその身に宿した時から始まっていたこと。天使。言ったろ、怖がることなど何もない。その力は実に素晴らしい。君にとっても僕にとってもね。さあ現れたまえ。これなるは目覚めの時。今こそことほがせてもらおう。さあ見せてくれ、その翼の真なる輝きを。シノゴの言ってる暇はねえ。とっとと病院に向かうぞ。ええ、通りに車も手配しました。急がないと。お前は廃工場で見たクロノスリッター。どうやら先を越されたようだな。手負いの眷属、この手で滅するつもりだったが。あんた、大胆不敵な野郎じゃねえか。刻印騎士、一体どういうつもり？
どこまでオルデンはこの件に関わっているのですか？ネメシスの霊剣使い、ゾディアックの白の巫女よ、お前たちに用はない。トウ、この先は死地、かの魔女をも超える最悪が待っているはずだ。表の人間の身でこれ以上関わるつもりか、XRC 部長。 XRC のことまでわざわざ調べたってわけ。危険なんざ宣告承知だ。それでも俺たちは選んだ。だからこそここにいる。久我山とスピカたちの思い、ファンたちやライブを応援する森宮のみんなの思いも受けてな、時坂くん。言うじゃねえか。はあ、あんたには昨日助けてもらったが、止めようってんなら話は別だ。通用するかわからねえが、相手になってもらおうか。私も助太刀します。まあ、荒事なら加勢させてもらうぜ。こんなところで出るなら私が。いいだろう。ならば示してみせるがいい。おさもなくば天使付きは私が滅する。あいつ、彼は本気よ。少なくともオルデンならば。とにかく急ぎましょう、先を越されないためにも。外のことはよろしくお願いします。受けたまわりました。どうかお気をつけて。そんじゃあ行くぞ。
天使、私を迎えに来たの。あの日みたいに。どうしてこんな時に君の顔が浮かぶんだか。ぶっきらぼうで失礼で、特別扱いしてくれなくて。でも私の夢をすごいって言ってくれた。時坂君、助けて。おお、大丈夫か、久我山。時坂くん、何なの君、カッコつけすぎだよバカ。なんとか間に合ったわね。男を見せたじゃねえか。かなり消耗していますね。他の方々も含めて手当てしましょう。どうすか。怪我もありませんし、生命に別状はなさそうです。ですが、グリム・グリードに魂を奪われたみたいね。放っておけば精神そのものが死に至りかねないわ。そんな姉さんの時と同じか。やはり元凶ってのをどうにかするしかなさそうだ。元凶って私のことでしょ。だってあれは私から出てきたんだから。久我山、あのミクリアって人も言ってた。私がいたからこうなったんだって。大怪我をして手術室に運び込まれた時、私はずっと願ってた。生きたい、生きていたいって。そんな時、目の前に天使が現れたの。最初は夢か幻だと思った。でも今ならわかる。私が手術を乗り越えられたのはあれを受け入れたからだって。だから手術の後にあんなことに。久我山。
おそらく当時のリオンさんは生き延びるためにグリムグリードを受け入れたんでしょう。そしてそれは彼女の霊的な領域の深い場所で融合してしまった。だからこそ普段は安定して表に出ることはなかった。それが何らかのきっかけで顕在化し、彼がそれを暴走させたんですね。バカみたい。ようやく小さい頃からの夢が叶ったと思ったのに。スピカだったらきっとその先だってつかめるって。私たちの歌でみんなを励ましていけるって信じてたのに。その結果がこれだっていうの？こんなことなら夢なんか持つんじゃなかった。こんなことならあの時死んじゃえばよかったんだ。リオンさん、バカなこと言ってんじゃねえ。お前は久我山リオンだろ。ただひたむきに歌が好きで、世界中を歌で励ますなんて大それたことを本気で言えちまう、それがお前なんだろうが。お前がスピカのリオンであり続けるか、そいつはお前が決めることだし、他の誰にも決められることじゃねえ。ただこれだけは覚えとけ、お前を応援している奴はいくらでもいるってことを。ファンや俺たち、もちろん彼女たちもな。ライブもまだ始まったばかりだろ。こんなところでへこたれてる場合かよ。そうね。私には待ってくれてる人がいるんだね。私のスピカの歌をたくさんの人たちに届けるためにも。この光は、
久我山、お前。ソウルデバイス、そうか、的確者だったのね。まさしく天使来ただね。さすがに出来すぎだろう。全部わかる。使い方も。お願い、私も一緒に行かせて。私の中にいた元凶をこの手で止めるためにも。へっ、当然だろう。あなたの強い意志ならきっと止められるはずよ。お願いします、リオンさん。畳みかけるぜ。おー
し、いい感じで乗ってきたわね。ドリンクイング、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 ドリやったか。どう、アイドルの力捨てたもんじゃないでしょ。まだだ。四天使よ、お前の力はそんなものじゃないはずだ。あいつらを八つ裂きにしてしまえ。なんだ、どうしていきなり。これは暴走している。なぜ命令を聞かない。僕の技術は完璧だったはずだ。こんなはずじゃ。おい、リオさん大丈夫、心配しないで。怖がらなくていいよ。ゆっくりお休み。なあなあ、こもり歌。先輩、やっぱり。でも最後の新曲は私たちだけじゃ。前を向きなさい。私たちは最後までスピカを貫くだけ。長かった記念ライブも本当にあっという間。名残惜しいけど次の曲で締めくくらせてもらいます。曲名は、ちょっと待った！待たせてごめんね！久我山リオン、ただいま到着したよ！マジで間に合った。ちくしょう、これだからスピカのファンはやめられねえんだ。
待ってたぜ、リオン！おかえり、リオン。まったく、遅いのよ。みんな、本当にごめん。あとは全力を出すだけだね。お願いします、リオン先輩。任せて。最後の曲は新曲。みんな、思いっきり楽しんでね。いくよ。ウィッシュウィングわね、本当に。はい、生で見るのは初めてですけど。さすがに PV とはレベルが違うっていうか。ロックでもないのにしびれさせてくれるじゃねえか。願いの翼ですか。ったく、相当疲れてるだろうに、どんだけタフなんだっての。よかったな、久我山。